日本九州地方福岡県福岡市西区、今宿今宿は福岡市西区の地名。旧区全国島郡福岡県糸島郡地域東側を流れる七寺川。奥にそびえるのは、だれ山だれ海岸。横浜、随梅地川川口方面を望む博多湾の内湾である今津湾の奥部に面し北に向かって開けた平地部にあり、西区内では、 西部の複次的中核地域になっている。東に接する西区全体の行政及び交通上の中心地域で、ある名の浜とはだれ山で隔てられ、西側は旧糸島郡域の戦時糸島市前丸地区に続く平地が広がる。正式の町名としては、今宿、今宿駅前、今宿町、今宿あずま、今宿青木、今宿上の春がある。このか。 旧今宿村域に属する横浜と、旧千寺村域であるが今宿方面から連続した、市街地が連なる徳永、助言、北原なども、今宿地域に含まれる例がある。1889年、町村製紙工事に今宿村が置かれた。福岡市への編入合併後、旧今宿村の大技はそれぞれ今宿町、今宿青木、今宿上野春、横浜に改められた。 戦後、一部地域でを住居表示を施行。1973年に今宿町と横浜の一部から横浜1.2丁目が成立し、1987年には今宿町と今宿青木の一部から今宿東1から3丁目、今宿青木の一部から今宿駅前1丁目がそれぞれ成立した。2013年には今宿町の一部を分割し、 今宿西一丁目とサイト一の三丁目を新設し、今宿東一丁目に一部を編入した。今宿駅鉄道路線バス道路中学校、高等学校併設高中学校、小学校なだれ海浜公園から望む博多湾。向こう側に見えるのは、のこの島と志賀島。ありがとうございます。